できてて、この本当立憲のベースは僕欲しいと思ってるんですよ。根っからビートルズが好きなの。中学生の頃は、ビートルズの良さがちっともわかりませんでした。ああ、そうなんだ。これあのファンは嬉しいですよね。ありがとうございます。なんでかっていうと、これポールのって右利き用だと通常この角ってこっちから出てるんですよ。で、ポールは左利きなんで、すごい気になったんですけど、これは、リンゴのパートを抜き出したそうなんですよ。結局、この5つぐらいのパートが分かれて、で、音が出せるんで、いわゆるこう練習用だとか、じゃあマイナス1とかできたり、はい、マイナス2、マイナス3とか、そうそうそう、これ1個だけ取り出したり、はい、基本はね。ただこの子は、リズムセクションとその他っていう意味があるんですよ。さすがに20年ぶりにこう物置から出てきたんで、なかなか言うこと聞いてくれる。いやでもさすが物持ちがいいですね。物持ちがいいっていうか、断捨離できない断捨離できないというかすごいですよね。間はね、キッスクイーン。ああ、わかりやすい。なるほど。